なのか、足の違い。優雅に捕まった。優雅に犯人だった。犯人。結局もう元カノが総掛かりで殺し。ねえ、訴えるわけじゃない。特に金梅さんと AF ちゃんに、我々の家族を疑うなら、裁判しますよ、訴えますよって言ってたのに、それが、元カノの、伊賀の元カノの兄貴なんだけど、それを主体的に言ってたのは、それもパクられてる。家族全員パクられた。お兄ちゃん、お姉ちゃん、お母さん、お父さん、全員パクられてる。家族一丸だって伊賀を殺してる。はい、やばいって言っても、クレジットカード500万とか使われてるからね。あ、そうなんだ、ユイガイ。ユイガイが、その元カノの名義で、いや、します。元カノの名義で作らして、500万をブランド物とか、金券を全部買って、それを質屋とか金券所に売って、現金にしてた。で、負債を500万の元カノの子が、32歳の子が、追っちゃったから、一家がガチ切れっていう。そんな裕福な家庭の人じゃないの。お父さんが無職だったりとか、いろいろ、本人も派遣社員だったりとか、500万使えたんですよ。クレジットが。裕福じゃないのよ。もう、なんか、それは何、限度額50万とかのカードだったら、俺でも持ってますから。500万って言ったの？だから、何枚も吊らしたんですよ。あとは、現在は50万と限らないじゃないですか。働ければ100万まで、そのカードも作れますから。ああ、ありがとうございます。これね、多分、金梅さんとかウリタさんはビビって訴えられるって言われてビビって。金梅さんってええちゃんですよ。ウリタさんはビビらなかったんだけど、インド人さんが絶対違うから、絶対違うからって言うから、こだされちゃって、やめたの。そうなの。ウリタさんはビビってたわけじゃなくて、ウリタさんは、優雅にすごい情報持ってる人、連絡求むっていう、YouTube を上げて、インド人さんとウリタさんが繋がって、ウリタさんは単純に騙されてたってこと？インド人さんは絶対違いますよ。あの、ミキちゃん家族は絶対違うって言うから、その、ウリタさんは最初から怪しんでたんだけど、その時と急遽取り消す形になった。だからウリタさんだけは別に訴訟とかビビってたわけじゃなくて、ガンガンおかしい。